ええ、本気です。誰です？あなた。報道を見て飛んできたら、たまたま公園に気配を見つけた。人生が思い通りに運ぶと思っているなら、僕に負けて勉強するといいよ。面白いこと言いますね。挑戦してみるといいですよ。レッパカイ！カラムシ！消えた？油断したのか？バイロキレッス！また見失った。この男の能力って。こっちこっち。超高速移動だったらこれだ。重装バリア。バリアは同時に何枚も重ねた新技だ。敵が攻めあぐねているうちにみんなも追いつく。君は多彩だな。よし、楽しませてもらったよ。あなたは、おい、しっかりしろ。先走りやがって、なんで。手強いぞ。何度やっても同じですよ。強がるなよ、焦ってるくせに。いくら先読みができても数が多ければ限界が来るはずだ。リベンジさせてもらうよ。させねえよ。高速の類は無駄だと思います。言ったでしょう、何人いても同じだと。ほい、手数だ。手数があれば移動先を予測して追い詰められ。テルさん。ああ、事前に感知してない攻撃は効くのかも。追い詰められてるのは実はあっちの方に違いない。君は優秀だな。決めた。まずは君を徹底的に叩く。まずいね、壊される。そろそろおしまいですね。次は後ろ。相手の動きを読めるのは便利かもしれないけど、あんたの動きも単調になるんだよ。能力に頼りすぎてる。驚きましたね。一応ボスを除けば世界一の自負があるのですが。世の中にはいるんだよ、想像も及ばない力を持つ人が。あんたも凡人なんだな。どうやら僕でも倒せそうだ。やっぱり気がされた瞬間だ。ナイスだ弟君。集中しろ。集中すれば全てわかる。この場にいる全員が超能力者、それ以外は一切遮断。集中マインズアイ。もうどんな手立ても私には通じません。ダメージや本人でさえ知らないだろう弱点、そのほとんど霞んだ目も全てが手に取るように分かります。後悔してももう遅いですよ。どうした。何かが、強大なエネルギーを持つ何かが近づいてきている。それはきっと僕の知人だな。やっと起きたんだね、影山君。